皆さんこんにちは、のけんテニス相談所ののけんです。今回はですね、楽に打てるスライスサーブの、気をつけるべきポイントを2点お伝えしようと思います。特にこのスライスサーブですが、初心者の皆さんには他のサーブへの導入、さらには試合に出た時の相手への効果としても非常に有効なサーブとなっています。なのでぜひこのスライスサーブをマスターしてみてください。このけんテニス相談所では皆様からのご意見、ご質問、こんな企画やってほしいなどのコメントをコメント欄、もしくはツイッター等で募集しています。よろしければご意見お待ちしております。それでは早速行きましょう。どうぞ。1点目ですが、その前にグリップです。グリップは前にもお伝えした、このコンチネンタルグリップでも構いません。もし、それより薄く握っている方は、このグリップでも結構です。それでは1点目ですが、体の横向きをしっかりとキープするということです。やはりスライスでどうしても曲げようとしてしまうと、体が開く傾向にあるんですが、インパクトの後には開いてはいいんですが、インパクトまではある程度体を残しておきたいです。体を残すことによって、よりスイングスピードが上がってくれるので、楽に回転もかかりますし、スピードアップもかかれます。それではまず体が開いてしまっているバージョンのスライスサーブからいきます。体が先に開きすぎてしまうと、今のように左に大きく流れてしまったり、上体と一緒に腕とラケットがついてくるので、スイングスピードが上がりきりません。次に体を残したスライスサーブを打ってみようと思います。このようにインパクトまではしっかりと体を残してみてください。そうすると今のようにボールのスピードが上がったり、よりキレのあるスライスサーブが打てるかと思います。はい。次に重心移動をしっかり使ってボールを打ってあげるということです。楽に打っていきたいので、重心の後ろから前への力を利用して打っていきたいです。以前の動画であったスピンサーブでは足を揃えないスタンスがおすすめでしたが、このスライスサーブは足を寄せる方が効果的に打てるのかなと思います。寄せない場合でも、右足をしっかりと前に出してあげると、重心移動が行えて楽に打てるかと思います。私は普段足を揃えないタイプですが、今回は両方足を揃えるタイプも打ってみようと思います。揃える方、揃えない方、見比べていただくと分かると思うんですが、体重移動が揃える時の方がスムーズに行えているのかなと思います。揃えないタイプは、上方向にどうしても力が行きやすくなってしまうので、上にジャンプするという意識はなくていいのかなと思います。はい、いかがでしたでしょうか。まず一つ目のポイントは、体が開きすぎないこと。インパクトまではしっかりと体を残して、インパクトの後に体を開くのは、OK です。そして二つ目は、重心の前後移動をしっかり使ってあげるということです。この重心の移動は足を揃えるタイプのサーブの方がおすすめなんじゃないかなと思います。それでは今回もご視聴ありがとうございました。